ついちゃんことついのぞみです。はい、今回はですね、ちょっと今朝パックを終えた後なんですけどちょっと急遽今カメラを回しております。で、なぜかというとピンポンって言って宅急便が届いて、じゃん、こちらのあるものが届きましたので、ちょっとね私もちょっと勢いで買って、正直ちゃんと説明書とかを見たわけじゃないですよ。ただちょっと興味があってわりかし安かったので買ってみたのね。そうだから今からこれを開けてみようという動画を回してみようっていう感じです。なのでぜひ興味のある方は最後までご覧ください。それではスタート。辻チャンネル。さあ、ということで、よいしょ、じゃん。こちらはですね、二層式洗濯機っていうものなんですけど、コンパクトでこのね、チカチカ電気がついたり消えたりしてるのはセンサーが、私が動くとセンサーが反応してついたり消えたりしてる感じです。ちょっと気になると思うんですけど、はい、すいません。そう、二層式の洗濯機を買ったのよ。サミどうなんだろう、これは本当に。でも私でも持ち上げられるぐらい箱は軽いです。で、値段は1万2、3000円ぐらいだったと思います。なんか例えば今で言うと水着だったりとか、あと、学校のもので言うと体操服とか、ちょっと洗いたいけど全部回すのはなみたいな時とか結構私あるんですよ。このちょっとを洗濯したいなっていう時、そうだからその時にいいなと思って、じゃん、こんな感じ。後ろかこれ。じゃんじゃーん。サイズはマジでこんな感じ、ゴミ箱ぐらいな感じのサイズになってます。で、箱にもあったようにこんな感じで2層の、おお、すごい。こっちで洗うのかな。で、こっちで脱水とかするのかな。すごい、なんかこうちゃんとなんかありますなんかすごくない？物的にはこんな感じで、小型2層式洗濯機のなんていうやつなんだろう、三幸株式会社さんですね。加湿器とかゴミ箱とかサイズで、私でも本当にこうやってこんな感じで持ち上げて運べる、揺らせるぐらいめちゃめちゃコンパクトで軽い掃除機になってます。なのでちょっとこれをね、今から使って洗濯してみようと思います。どうなんだろう。あれ、説明書、私の嫌いな説明書少な。なんかこんな感じでホースが入ってて、ここ水道のホース、どういうことが上持ってってきます。熱い。なんてやんのこれ。熱っ。これを今パパがやってくれるんだって。これを外だな。どっちにしてもこれは外だ。外だけどコンセントが買わないといけない。どうしたらいいの？はい、とりあえず先にご飯を食べることにします。今日のメニューはありものでナポリタンです。ズッキーニ入れたらそっちゃん出しました除去されてます。食べてください。そうで、ズッキーニ美味しいんだからね。いただきまーす。美味しい？いただきまーす。そうくる巻いて。ハバネロソース入れます。ちょっと辛いよ。食べてみるね。美味しいかな。上手。全部巻き。辛っ。かけすぎたかもしれない。
どんぐらいか辛かったどんぐらい結構かけた。何振りぐらいした8振りぐらい。やばい、後悔するぐらい辛い。さあ、夏休みの目標は何ですか？ 11日以内に宿題を終わらせる。お、言ったな。ごちそうさまでした。ママは今からあいつをやらなきゃいけないの。今洗濯機。これママ好き。ママの大好き。やるよー。洗濯機やってみるよー。はい、とりあえずこのちょっとした洗濯機にちょっと入んなかったやつ回してみようかなと思いますが、全然わからんのよ、やり方が。とりあえずこうやって入れるじゃん。ここで水をつなげるらしいんだけど、ここに入れればいいんじゃないと思って、水を。まあまあちょっと一回それでやってみようかなと思います。わかんない、正解かな。どこが線の目処なの？でいけるかな。入れます。で、洗いたいの12分。待った全然見えない。すごい、めっちゃすごいじゃん。めっちゃすごいんだけど。しかもめちゃめちゃいい匂いで、どうするんだろう。このままとりあえず今私が12分にしたので12分待って、で多分排水にするんだ。でその時に外に水が全部出るようにつけて、こっちに入れて脱水するみたいな。見てて。上手。すごいよね。お洗濯してんだけど。俺のも洗ってる。俺のも洗ってる。これできたらいいわ。マジですごい。ちゃんと洗ってるよ。でこれが終わったらこっちに入れて脱水するって感じ。しかし汚い。そう、本当はここのホースの先をホースのとこにつないでお水を入れるらしいんだけど、ホースがつながらなかったから私は直接ここにお水を入れました。でもいけた、全然いけた。いい感じです。もうあと 2,3 分で終わるから次は排水して多分脱水していく感じになります。今のところは完璧、良きです。洗いが終わったので排水します。ここに後ろの排水のホースがあるから行きます。ちょっと待ってね。お来た。めっちゃ汚いじゃん。やばっ、めちゃめちゃ汚いんだけど。本当にやばくない？洗濯した後の水ってこんなに汚いの？やばっめちゃめちゃ汚いんだけど。色落ちしたっていうぐらい汚いんだけど。色落ちしたのかな。でもさ、色落ちしてたらこういうのとかもっとあれよね、黒くなるよね。やばいんだけど。で戻すじゃん。ここにカチッてかける場所があって、とにかくやばい。とにかく汚かった。とりあえず脱水します。これ全部いけんのかな。この量いけんの。おおすごい。嘘だろ。この音はするんだね。どう？この脱水された水をどこに排水されていくんだ。また排水にするのかな。でもめっちゃいい匂い。入れすぎたかな。すごいよ。でもいい感じにできたできたよ。一応できたよ。これをちゃんと脱水。やばいめっちゃくるやん。はい、そしたら乾かしていきます。干していきます。
めっちゃ良かった。めっちゃ良かったよ。熱っ。めちゃめちゃいい感じにできました。私は今回水着とかあと体操服とかそういうなんかちょっとしたもの、学校の給食の白衣だったりとかそういうものをそれだけ洗いたいなって時とかにいいなと思って今回買ったんだけど、使ってみたら多分小さい赤ちゃんがいるご家庭にはめちゃめちゃいいのかなって思う。赤ちゃんのだけ別にさ洗濯したりとかさする人も多いと思うんですけど、そういう時とかもうドラム式の洗濯機だと大きすぎるしもったいなかったりするじゃん、回すの。だからこんなにちっちゃい子とかの肌着だけとか洋服だけとか洗うのはすごくめちゃめちゃいいアイテムだなと思いました。めっちゃひどいけどね、私何にもやってない、急遽回したからこんな感じになっちゃったんですけど、でも物的には1万円ちょっとで買うことができていい感じのお洗濯になったかなと思います。これからフル活用してねいきたいと思います。全然これに関しては提供とかそういう広告とかではなく本当にただただ私が気になって買った商品になっております。なのでどこの何っていうのもちょっと正直今わかんないんですけど、気になる方はちょっといろいろ探してみてください。すごく良かったです。はい、ということでまだまだやることがあるので頑張りたいと思います。